皆様おはようございます。こんにちは。こんばんは。今日は蜂なんてそりゃねえだろうの6話でございます。早速始まりましょう。婚約おめでとうございます。そしてこの2人が何？愛人になるって話？で、デルの側室になるって話はどうなった？それそれ。ああ、お色気側室大作戦？僕たちはパーティーメンバーだからね。やめるんか。ゆっくりにするか。はいはい。ということで、お色気側室大作戦はブライヒブルクに舞台。なんか美味しそうなもの食ってるな。キュウリをディップに入れて食ってるんだね。違う、セロリか。来た。来ましたね。来てくれたみたいで。ウェルは？ベル、今お城に呼ばれてまして。ええ、少しお話しようと思っていたのですが。この3人とね、話しちゃおう。あの、皆さんにお伺いしてもよろしいですか？何でしょう？マイスター純男爵様とはどのようなお方なのでしょうか？おお、ここはタク打ってくださいよ。竜の討伐を頼みたい。おう、来た。慎んでお受けいたします。やば、社畜。社畜か。あー、これは社畜って言わないんじゃない？社畜はもっとやばいよ。だけど、まあこの貴族になってからにはそりゃ王様の言うことを従わないといけないんですね。直命令が来るっていうことですね。まあ王様に直命令が来るだけでありがたいと思いなさいよ、ワッパって思うようなやつら多そうやけどね。ともかればこのオピいつもいつも超笑っちゃう。ほんまにこれなんでこれにしたんやろ。パチョスタパチョパタパプパパパパパチュタピタラプカパパチュバカパ。なんか服装めっちゃ変わってるんだけどね。これ15歳以降の話に変わってるね。もう結婚してんのかな、15歳だから。でも向こう結構年下だった気がするんだけど、違うんか。同いだったっけ。いやいやいや、記憶喪失はあかんよ。ハルケニア草原、ここさえ開発できればオートの。ダンマル出張ってそれやないだろ。ダンマルってどういうこと。しかし弾薬はローチ流グレードグランドの縄張りであり、開発は困難で。なるほど、倒さないといけないね。だから私たちが竜のブレスに頼るのは魔法使いだけです。なるほど。たった二人でか。できるっしょ。安心するがよい。二人ではなく三人だ。お、来た。おお、ブランタークドの。この人も魔法使いってことですね。この三人か。久しぶりじゃ。でっけ。元気そうで何より。でけえな。その少年が骨竜を討伐した勇者殿であるな。僕でーす。よろしく。何か。うむうむ。もうそうであった。こうとかせなあかんねんな。陛下、我ら三人早速パルケニア草原へ向かいたいと思います。おいほい。早速だって帰れないじゃん。必ずやあの忌々しい竜の息の根を止めてみせましょうぞ。おい、めちゃ熱いやつ。これ熱いって。すごい魔力ですけど、見た目的に伝説の戦士とか。いや、アームストロング応急筆頭魔導士。マジかよ、アームストロング来たのか。鋼の錬金術師じゃないですか。はっがーね、アームストロング少佐みたいな。あ、これだ。
弾薬ではないな。引くほどな。引くほど早い。めっちゃ強いんか、この兄さん。そこで作戦を練り、もろもろの準備が整い次第。OK, OK. Sounds good to me, man. みんなも大変だろうな。しかし、この3人ピューって飛ぶね。順断尺軍さっき要求から伝令があってね。ほら、何日か前にベルたちは竜退治に行っただろう。あそこの草原には魔物もたくさん住んでいて、そいつらが主である竜を失った後、統率が取れなくなって町に向かう可能性があるから殲滅しろってことになってね。はいはいはい、モンスターも竜も倒す。マイスター順断尺軍が務めることに。待ってください、軍なんて持ってないですよベル。だから今回限りの即席軍隊を作って。即席軍隊って一体持ってる土地持ちの貴族が行けばいいじゃないですか。うん、ただね、彼らは領地を欲しがるから。え、それってつまり。そう、せっかく手に入りそうな広大な。だから王様が欲しいってことやな。人として与えたくないのさ王宮は。え、ってことは、え、もしかしてバオマイスター。でもバオマイスターにはあげることができるんだね。あ、来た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 、私が弟子校になるって。大変だろうな指揮官は。本来ならベルがやるべきなんだろうけど、いないのなら家臣にやってもらうしかないかな。お、家臣の時が来た。家臣が、お前だぞ。家臣、めんどくせえ仕事が入ったぞ。しょ、無理ですよ、いきなり指揮官とか。仕方ないでしょ、ベルの唯一の家臣なんだから。バカな時代だほんまに。もっと使えるやつ呼んでくださいよ。でも戦略とかできるやつ。エルがベルの代わりになるなんて誰も思ってない。でも軍には担ぐ神輿が必要なの。つまりエルはただの飾り。飾りか、頑張れ飾り。うん、おお。不安になるのもわからなくはないっていうか、あんな寄せ集めの軍隊じゃね。いや、しかも人数も少ないよ。頼りにはなると思うよ。そうか。まあ、なんか槍を持ってるお兄さんは結構強そうやな。彼らはみんな貴族の子弟や浪人だからね。はあ、はあ、はあ。この戦で手柄を立てて。一心出世につなげてやるっていう前向きな野望で満ち満ちているから。じゃあ頼れるか。お前と一緒ってことやな。この男と一緒やって。みんな同じ志を持っている。私緊張してるかも。俺らにとっちゃデビュー戦みたいなもんだからな。そうだね。モンスター討伐。殺されへんように頑張れ。デビュー戦が骨竜だよ。それに比べたら普通の魔物なんて余裕のよっちゃー。おー、なんか来た。あ、来た。怖かった？夜分に失礼します。リーゼさん、なんでここに？治癒魔法が使える瞬間に従軍の指示が出たので。はい。あ、それで。彼女のデビュー戦でもあるやん。バウマイスター順断尺様は？分からへん。それが少し前にこの駐屯地出たみたいで。ほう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 。じゃあもう行っちゃってるんだね。竜の住処付近で野営をするそうです。ちょっとやばいかもしれないぞ。そのまま討伐へ。そうですか、来るぞ、ドラゴンとの討伐戦。こんなところに住んでいる。あれ、なんか持ってるぞ。こんなもの持ってたっけ、さっき。めっちゃうるさいな。起きちゃったやないか。サプライズの攻撃ができひんくなったやんか。強そう。これは強そうやないか。魔法起動発注。マジカルアーマー。
超アームストロングっぽいね、この雰囲気だと。変身したやないかお前、セーラームーンかよ。お、来た。でも自分の腕とか力とかやっちゃうんだ。へえ、全然ダメージ当たらへん。強すぎやろ。こっちはもう純魔法使いだよね。これ俺たちいります？いらんやろ。だが魔導起動感中は魔力消費量が激しい。だからそろそろもうなくなるんか。だからもう瞬発力なる。今であるおい、そこら辺にいる魔法使いもなんかやってくださいよ。え、この風魔法で倒せたの？一気に。エリーゼさん、よかったら朝ごはんでもご一緒にと思って。え、卵？これは？ああ、味噌汁か。味噌玉なんで。こうしてぐしゃっとスプーンで潰す。ぐしゃっと。ぐしゃぐしゃ。はい、お味噌汁飲んでみて。わかめとか何も入れないの？美味しいです。聖女様も俺たちと同じ味覚なんだ。ちょ、当たり前でしょ？なんだと思ってんの？いや、俺は可愛いなって思って言ってるだけじゃんか。そうか。地獄へ落としていいよ。地獄へ落としていって。おい、伝令が来たぞ。モンスター来たか？ベルたちが竜を倒したってよ。じゃあもうついに。はい。倒しましたね。一瞬だった。よーし坊主、早速回収だ。この中でね。ビューって回収箱に入っちゃう。便利やな、ほんまにそれ。分かってるじゃないか。今回の任務は無報酬だと聞いたので。貴族の責務として従軍したという形になるので致し方ないのである。そういうことなんだな。ビューの素材を売れば報酬なんて比にならない額の金が入るだろうし問題ないだろう。とにかくこれで一段落ですね。しかしそれで終わるのか。しかし実は本当に厄介なのはこれからなのである。湧くんでしょ。筋肉を引き締めるのである。変なモンスターたちでしょ。でもあとは小物を倒せばいいだけですよね。坊主、魔物討伐で一番怖いのは何かわかるか。わからん。竜以上に怖いものが。お前の師匠は何にやられたんだ。数か。そういうことか。だから一匹のでかいものは弱い、たくさんの小さいものが強い。千匹のネズミに戦おうか、一匹のグリズリーベア戦おうか、どっちがいいのかみたいな話し方なんだね。我々はもう魔力が。聖女様、大丈夫。あれ、戦いの方は見せないんだね。ハイム家の聖女様、戦いもう始まってんの？聖女様がついてる。お願いします。おお。大丈夫か。ああ、なんとか。まったく、あんな数の魔物見たことがない。見せようではないか。ひどい混乱になってるよ。どうにか持ってるのは魔法使いたちのおかげだ。あの三人か？あの頑張り子？それもいつまで続くことか。でも見せてくれないと。こちらもお願いします。はい。来た。どんなような戦いにな。あれ、それでも見せてくれないの？戦いのシーン。魔力が。聖
うわお助けを。もうマリオ切れたんだよね。頑張るよね。あ、その中に入ってた魔法使えるか。あの時に死ぬほど八蘭さんにもらったんだよね、魔法。え、結局モンスターとの戦いは見せないの？うわぁ仕方ないか。でも役に立ったね、それ。聖女様、どうかしましたか？あの、確か聖女様は竜殺しの英雄様の婚約者だと。いや、そうだけど。いや、本当にすごいです、あの方は。ご無事なのですね。無事も何も、魔物殲滅が始まってからずっと最前線で戦ってますよ。本当俺たち、そうか、あの方がいたからやってこれたっていうか。まあそうだろうな。あの方が全軍の精神的支柱っていうか。さすが竜殺しの英雄様です。そうかもしれないんだけど、なんでじゃあ俺たちをこの後の話、生まれながらの英雄ってのは。今日もちゃんと英雄っぽく見えてるかなとか気にしてる自分がいたりで。まあよくあることなんですよ。頭は大きくないんです、ね、うん、結構みんなそうなんだよね。周りがうまくできてると思ってるだけで、自分だけできてないと思って。もう本当はみんなそんなこと思ってるんだよね。自分できてないんだよねとか。会いに行くのか、婚約の方。あの人は今の英雄を演じている。ならば私も聖女ね、頑張ろう。聖女様、ありがとうございます。あ、もう力が切れたな。すみません、私にも医療道具を。もうマリオが切れたんで、次を道具使わないといけないね。なんだい？戻ってくるぞ。おお、来たではないか。おお、ティーちゃん、久しぶりにティーちゃん。キューゴ、すぐ来てくれ。バウマイスター殿が怪我で運び込まれた。おお、なのに魔法はもう使えない。どんなにヤバいことになってるのか。あれ、違う人じゃないか。エリーゼさん、気絶した。おい、めっちゃ好きなんやん。超気に入ってんじゃんけ。あ、無理しないで。あんたの怪我はどうなったんだよ。前線で何度も聞いたよ、エリーゼさんの話。ボロボロだった兵士のおじさんが言ってたんだ。救護所で聖女様に助けられたんだって。お互い話聞いてんだよ、ずっと。そういうストーリーだね。ついてるから、また元気に戦えるんだって。みんなが最後まで戦えたのはエリーゼさんが聖女として頑張ってくれたおかげです。ありがとう。いいえ。あ、ちょっと待ってて、水持ってくるから。行ったらあかん、そばにいろとか言ってるぞ、それ。エリーゼさん心配してたんだよね。英雄なんかじゃない、そのこと。あなたが英雄じゃないこと、私はちゃんと知ってますから。まあ、その建前じゃなくて、あなたの本音も分かってるよ、ちゃんとって意味だよね。心配をかけたのである。メイかよ。メイ
ホーヘンハイムがこいつのお兄さんってこと？めんどくせえ家族になっちゃったな。なる。ポンポンパン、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 ポンポンポン。パパパパパパ。そうだ、この3人は魔法使えないだから、こいつらの話、前線戦ってるとか、おかしい。忘れて忘れて。2つついてるかも。もういいからさ、荷物運んでよ。ポポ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 ポ超めんどくさいね。お味噌は厨房で。エリーゼ、それは俺が運ぶから。おう。いど。一緒に住む流れになるか。え、同棲しちゃってるんかもう。ちょっとお色気即失大作戦最大の危機。いお前らいらんよ。一つお伺いしたいことが。何？私。何ですかそれは。すでにイーナさんやルイーゼさんと婚約をしていると思っていたのですが。え？いや、してないけど。そうですか。一緒に住んで。そう思っちゃったんだね。いいえ。リーゼはどうなの？側室なんですよ。側室がいるとか。普通だと思います。そこのドライな感じはみんなと一緒なんだ。じゃあ婚約したいです。普通かよ。今しかない気がする。お色気側室大作戦。おい、これおかしいんじゃない？じゃあ、オーケーってことで。え？すっごい変よ。これにて。すっごい変よ。楽しそうですね。ようわからん。そこちょっと変じゃない？もう、わからん。わからん。俺、即室って言葉、理解が間違ってんの？即室。英語。はい。即室って、あれでしょ？だから、あれでしょ？なんかちょっと味が違うの欲しいなと思ったら、なんだ、エッチする人やろ？それをまあ喜んで、あ、当たり前でしょ、あなたはたくさんの側室を持つでしょ、ほほみたいな。奥さんはいる？いや、文化的にそれは存在してるのは分かってるよ。しかしそれは奥さんが当たり前じゃないって思うのは普通なのかな。なんか歴史的には結構奥さん、なんか第一の奥さん、第二奥さん、第三奥さんみたいなで結構争ったりするようなことが歴史上ではあるような話だから、普通に聞かれてイエス大丈夫っていうのはどうなんですかね。ちょっとわかんない、わかんないけど、まあありっていうことですね。ありか、はい、ありっぽいです。皆様ご視聴ありがとうございました。最後まで見て面白かったらぜひいいねっていうボタンを押していただければと思います。そのメッセージは YouTube にこの人の動画面白いぞって、ピーターにもあなたのこの動画面白いから続けてくださいっていうメッセージを送っているかのようなものなので、非常にこれはお願いできればというふうに思っております。ではでは次もやっていきたいと思っておりますので、ぜひぜひご覧いただければと思います。ではでは、おおきに、バイバイ。